そう、水上戦となれば漂流兵団の本領だよ。はは、お任せください。我が敵を撃て。サメの餌にしてやる。これで終わりだ。うわっ。灼熱の炎で全てを飲み込め。
死に。灼熱の炎で全てを飲み込め。世の中まだまだ知らないことだ。押し返せ。